大学の時、喫煙所の隣で食べられる野草生えてたから、小腹が空いた時、それを少しつまんで腹の足しにしてた。ある時、喫煙仲間の一人がおもむろに喫煙所の横でタッションをしだした。俺はおしっこトッピングサラダを食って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 たんだ。